ロンドンの地下鉄なんですけど、チューブって言われてますね。まあ、世界で初めてのサブウェイ、地下鉄が1863年らしいので、まあもう約150年前で、2、3日前に地下鉄が止まってたんですよ、一部。なんて、そんなことあるのかなと思って、結構メインの中心街がで、ストライキですかって聞いたら、いや違うと。じゃあ何なのかなと思って、まああとでちょっと調べたら、まあ、工事というか、まあ、整備っていうか工事なんですけど、まあ、要はその150年、まあ、に世界で一番古いのわけで、そういう工事もしないとやっていけないのかなという理由がある、ちゃんとあったみたいですね。最初ストライキかと思いましたけど、まあ、横にこういう広告もあったり、一応右側に列を作るのが、まあ、ロンドン、イギリス風、まあ、途中でこういう音楽パフォーマンスしたりしてますね。イーストバウンドプラットフォームタクシー、あ、サリー、みんなおしゃれだなっていう感じがあるな。なんかイギリス流のおしゃれっていうか、チェックだったり、こうやってチューブ乗っていきましょう。結構人多いですね、今日月曜日なんですけど、まあ、ロンドンだから、あ、やばい、Thank you.